耳が聞こえなくて YouTube を見てもつまらないと思った時に金井さんの気の人で、そこから金井さんの配信を見に行くようになりました。マジか、すごいな。何を言ってるかわからんやろうに。そうか、切り抜きは字幕がついてるからか。そういうことね。ああ！よかったよかった。じゃあ僕がどんな声で喋ってるかとかも分かんないんだ。分かんないんだ。ぜひ楽しんで、それでも楽しめるのが楽しんでくれてるのが嬉しいわ、僕は。まあ、これだと凝ってんだけどね。なるほどね。いろんな人が見てくれてるのは嬉しいね。やめろ、お前ら。彼は今クレープ食べてますとか言うんじゃねえ。やめろ。後で味噌汁も飲むそうですが、言わなくていい。意味わかんないって絶対。